シテラボ帰れます。デジタルラボカズチューブです。このチャンネルでは手書き風デジタルをコンセプトに発信しているチャンネルになります。今日の模写のタイトルは猫の恩返しっていうタイトルになっています。おそらくですけどこの絵を描いた人は小賀和夫さんじゃないかなと思っています。仕上がりはとても気に入ってて柔らかい感じが少し出せたかなとは思います。ここら辺は小賀さんのタッチは真似したんですけどやっぱり手数の数は全然小賀さんの方が少ないで、なおかつ綺麗、おそらく小賀さんなんですけど、前にもちょっとお話ししましたけど物の硬さによってタッチの量って大体いいバランスがあって、硬ければ硬いほどタッチを足してもそんなに大丈夫、気にならない。逆に柔らかいものにタッチを足しすぎるとどんどん硬く見えていっちゃうんで質感が合わなくなっていくよっていう話はしたんですけど、木はちょうど中間ぐらいにあって描きすぎてもダメだし描かなすぎてもちょっと違和感が出ちゃうっていう結構難しいバランスでできているものになっていると思います。なので描き手によってだいぶ特徴が出やすいものになってるかなと。上手い人になればなるほどそのタッチ手数の量が少なくなっているっていう傾向はあると思います。初めの頃はやっぱり分からなくて無駄打ちが結構多いんですけど、上手い人になれば大体の見通しがつくようになるんで、大体見越してここにはこのタッチを入れようとか、ここは上げといた方がいい、ここは暗くしといた方がいいっていうそういう判断ができてくるようになるんで、ゴールがだいたい見えるみたいなのが上手い人だったりベテランの人の、新人にはできない境地になってくるかなと。なので新人の人はそこら辺、中堅の人もそうですけどそこら辺の領域に行けるように日々努力するっていうのが大事だと思います。でそろそろ下塗りが終了になります。でここから、倍速が変わりまして12倍になります。ちょっと理由はね、撮ってる時に録画ミスがあって動画が短くなっちゃったんで、ここは少し遅く再生させていただきました。いつもちょっと変わるぐらいなんですけどね。デジタルペイントとアナログペイントのだいぶ大きな違いの一つに色の数があると思っています。色の数の多さで言うと段違いにアナログの方が多いんですよ。で実際に作業しててもわかるんですけど、アナログってやっぱり自然現象なんでいろんな色が絵の具の中に混じってたりとか、絵皿の中にあと筆のその根元のところに色が残ってたりっていう状況があるんで、本当に予期せぬ色が入ったり、いい意味でも悪い意味でもあって、で逆にデジタルは制御されちゃう色、本当に塗りつぶして塗ったりとか本当に単調な色になりやすいので、そこら辺の意識を少し変えるだけでだいぶアナログに近い、デジタルでもですけどデジタルでもアナログに近い色数が再現できるんだなって、両方人間がやってることだから近づきはしますよね、意識すればね。ただどう頑張っても全く同じにはならないんで、パッと見同じであれば自分はいいかなと思ってるタイプなので、そこら辺で自分の仕事もそうなんですけど、大体合ってればいいよみたいな、印象が変わらなければっていうレベルでやっています。ただその主観なんで、印象って僕の主観になってしまうので、細かいなと思われる方もいれば逆に大雑把だなと思われる方も、僕やってることは同じなんですけど、その人によってだいぶ捉え方が変わってくるかな。僕の中では一応そういうイメージなんですけど、割と僕細かいタイプと身内には言われるんで、おそらく多分細かいんだと思います。自覚はあんまりないんですけど、言われてああそうかな。ただ業界に入るともっと細かい人たくさんいるんで、その中ではそんなに細かくないんじゃないかなと勝手に自分では解釈してます。自己評価と他者評価ってやっぱ多少ズレがありますよね。どうやっていい方向に持っていくかがポイントになるとは思うんですけど、自分の評価が低すぎる人もダメだし高すぎる人もダメだと思うんですけど、アニメ背景で言うと結構自己評価が低い人が多い、新人の人とかベテランの人だったりを見てる時に、やっぱり言葉で僕なんかみたいな自分を卑下するような人が結構多いんで、そこはちょっと会計業務やってる方の傾向としては自己評価が低い人が多いっていうのが僕の見解になります。これはアニメ業界、クリエイター業務やってるとどうしても付きまとってくる問題なのかなと思いますけど、そこで出してもらえるといろいろやりやすくなるかなと。ただ本当に自分の評価を見誤るとどちらに転んでも少し不幸になるんじゃないかなと。どうせならね幸せになりたいですもんね。悪意のない、敵意のない人の意見はそうですね、少しずつ自分の中に取り入れていった方が僕はいいと思ってます。難しいですよね、見分けるのね。ちょっと絵と関係ない話していいですかね。
職場の話で、僕アルバイト、学生の頃アルバイト結構いっぱいしたんですよ。で、僕がその頃経験として思ったのが、結果から言うと類は友を呼ぶっていうのがやっぱり自然の法則、原理原則なんじゃないかなと。いい人のところにはいい人が集まるし、悪い人のところにはやっぱ悪い人が結果的に残ってしまう、集まってしまうっていうのがやっぱりあるんですよね。いい人のところにいると悪い人って居心地悪いじゃないですか。で、悪い人のところにいい人が入るとやっぱりそれはそれで居心地が悪いんですよ。なのでトップの人がどういう人かっていうのをちゃんと見極めないと、周りにいる人がいい人でもやっぱりそういう人ってだんだん時間が経つにつれていなくなってしまうんですよ。なので結果的に居心地が悪くなってその人も辞めちゃうみたいな、アルバイト先でそれが顕著に現れてて、だから職場を選ぶ時にはしっかりその上の人、中間の人がどういう人かっていうのも大事は大事なんですけど、長く働くのであれば上の人がどういう人かっていうのをしっかり見極めた方が、僕は長続きするいい職場の見極め方なんじゃないかなと思っています。アルバイトなしでいきなり就職って結構僕の考え方ですけど、あまりおすすめしません。いろんな経験踏んでた方が、仕事としてやっていく分にはやっぱりその経験ってすごくプラスなんで、本当に何も知らない状態、本当に仕事をしない状態でいきなりアニメ業界に入ってくるよりも、アルバイトいろんな社会経験を踏んでからの方が僕はいいと思っています。コミュニケーション能力がいらないと思ったら大間違いで、結構美術監督とか上の方に行けば行くほど必要になってくるんですよ。下の時はまだねそんなに関係ないんですけど、ただ上の人は扱うの難しいなこいつって思うと思うんですけど、上の立場になればなるほどコミュニケーションって絶対に必要になってくるんですよ。その作業者に伝えたりだったりとか注意点を説明するっていう時に必ず必要なスキルになってくると思います。一人で完結する仕事だったらいいんですけどね、アニメって総合芸術なんでいろんな人と関わらないとできない仕事なんですよ。絵だけ描ければいいと思ってた人はちょっとショックかもしれませんけど、実際リアルはそうです。アルバイト入んなくても職場の中で学んでくれればいいんですけどね、作業になるとどうしても視野が狭くなっちゃうので、そうなる前に学生時代とかアルバイトたくさんできる時代にいろいろ見ておくのは本当に有益だと僕は思っています。僕の会社まだ僕一人なんですけど、そのうち求人出すと思うんで、この動画を見てくれている方で一緒に働きたいなっていう人がいれば、受かるか受からないか分かんないけど、募集しても来るかどうかも分かんないんですけどね、分からないことばっかりなんですけど、そんなようなことも考えてます。アニメで食べていくって結構大変っちゃ大変なんで、あんまり生ぬるいことは言えないですけど、僕は楽しい仕事だなと思って今も続けてます。続けられてるってことはそういうことなんですけどね、量と質を両方上げていくっていう仕事がどうしても付きまとうので、ただ好きな絵をずっとダラダラ描くっていうことではないんで、そこら辺は結構ストイックにやっていかないと現場のその作業感だったり流れについていけなくなっちゃうとは思うんですけど、だんだん速くなったりだんだん上手くなったりっていうのが今までいろいろな人を見てきた中は大体そんな感じなんで、そんなに心配しなくてもいいかなと思ってます。実作業と模写の違いが最近だんだん分かってきて、模写の場合ってゴールがしっかり見えてるんで割と迷わずにガンガン突き進んでいけるんですけど、実作業の場合はああだこうだいろいろ試行しないと01の作業に基本はなるんで、レイヤー数もこんなにシンプルではないです。もうちょっと3倍ぐらい多いかなっていう、体感で言うとそのぐらいですね。これ白で溶け込んじゃってるところは実線を使うのは結構有効です。で、注意してほしいのは色のトーンですね。実線の色のトーン。どうしても鉛筆画ばっかりやってる人だとどうしても黒じゃないといけないと思うかもしれませんけど、その色の物の色の暗い色で塗るのが一番適切かな。あと距離感も合わせた込み込みの色トーンで描くのが自然な仕上がるコツかなと。ここから草をバンバン描いていくんですけど、めちゃくちゃ難しかったです。色は別にそうでもないんですけど、やっぱり筆運び、手癖だったりいろいろな積み重ねたもの、力加減、技術のところですね、物理的な技の部分、技術の技の部分が思いっきり出る場所かなと個人的には思ってます。なのでこういう自然物の末端のタッチを真似するっていうのはかなり大変な部分になるかと思います。あと自然物をよく知ってるとかね、人だと割と
自然物の法則みたいのを知ってる方であればそんなに考えないで、小賀さんとかは多分そのレベルだとは思うんですけど、ある程度の法則は分かりますけど、植物の特性だったり特徴みたいなものはあんまり分かりません。勉強してません、ぶっちゃけ。前回の動画でもちょっとお話ししましたけど、アートペンはこういう草のツンツンの表現するとき、末端の草のシルエットを綺麗に見せたいときはあんまり向きません。なのでプロペンに持ち替えて描いています。で、ところどころまたアートペンにして描いてはいるんですけど、この一番大事な植物のシルエットになる一番大事な綺麗なラインが必要になる部分はプロペンの方が絶対にいいです。本当に大事な本当に末端の部分、綺麗に出さなきゃいけないところだけプロペンで描いて、あとはアートペン。だいたいアートペンでなんとかなるんですけど、こういう自然物の一番目立つようなところはやっぱりアートペンよりもプロペンでスッと抜くっていうのが多分今現在デジタルで描く上で、草を描く上では結構重要かなと思います。草のタッチはもう本当に何回も練習して、一緒に均一な方向に全部いかないように長さだったり生え際とかを散らす意識は必ずした方がいいと思います。余裕があればハイライトだったり、あといろんな植物を描き足すっていうのも臨場感が上がっていいと思います。こういう花を描いたり、これで言うと猫じゃらしかなは白で描いてたりするんですけど、なかなかここら辺はねかなり難しい部分にはなるとは思うんですけど、やるとやっただけ効果、絵としての臨場感が出るんで、思いついたらやるっていうのがいいかな。うまく描けたって思うとね、そこで止まっちゃうんですけど、さらにちょっと余力があれば花だったりいろんな種類の植物を描いてみるっていうのも一個の手かな。どんどんそこら辺でねキャッチを精度を上げていってうまくなるんじゃないかなと。でここで最後ちょっと長男に聞きました。またでここの色こうじゃないって言われたんでちょっと修正して最後完成になります。最後まで見ていただいた方にちょっとお願いがありまして、やってほしい動画のリクエストだったりやり方だったり、この僕がやってる中で疑問に思ってることなどがあればコメント欄にいただければありがたいです。はい、これで完成です。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。コメントも待ってます。